チャンスね。ストレートだ三振。空振りの三振。シードの勢いの近づいてきますよね。空振り三振。シードまっすぐを続けました。140キロのストレートでまっすぐ空振り三振。力でこうねじ伏せてきました。大きなピンチを競っていましたが見逃しの三振。151キロのストレートアウトサイド。詰まった当たり。セカンドが下落下線。ストレート。そして最後もストレート151キロ。見逃し三振。高橋純平、金子を空振り三振。そして3番高田さんのボール。空振り三振151キロ。さあフルカウントです。ここもストレートだ。ジャストボキン155キロ。ギアが上がりました。いやいいボールですね。体近いところのストレートはやっぱり栗山の中にもなかったんでしょうね。どうしたもルーキー辰巳。最後はます速い球でいった。初球オーターファーストゴロ正面です。井上がさばいています。ワンアウトです。154キロボール。最後のまっすぐ。ナイスピッチングです。東空振り三振。154キロのまっすぐ。福田のバットが空を切りました。三振156キロ。いや高く上がっていますが距離は出ません。